魚が喜ぶぞ。アメフレ、アメフレ、アメフレ、カサヤマもバンゾ。昔々、おっとうとおっかあの作る傘を売って歩く働き者のお花という娘がおった。雨の日も風の日も毎日売って歩いたが、雨の降らない日が続くと傘も売れないので、つい遠くまで足を伸ばして帰るのが遅くなってしまうのじゃった。お花にとって傘を売って歩くことはつらいことではなかった。雨降りゃ傘屋が儲かるぞ。雨降れ。ただお花は暗い夜道を一人歩くのが怖かった。後ろからお化けでもついてくるような気がして恐ろしかった。歌聞かせろや。雨降れ雨降れって歌、俺も雨大好きじゃ。そうおばあさんが話しかけてきた。そうして寂しい道だで一緒に行こうと言ってくれたので、一人で心細かったお花はすっかり嬉しくなった。黒川やらかぶら、雨降れ雨降れ、雨降りゃ三河もやらかぶら、雨降れ。おばあさん、どこまで一緒に行けるんじゃ。絶対一緒に行けるぞ。わしゃ隣村の黒川へ遊びに行くんじゃが、お前も一緒に行こう。黒川も雨大好きだで、お前の歌きっと気に入ると思うんじゃ。雨おらをどうかが待っとるで、うちに帰らにゃ。そりゃなんね、黒川んとこ行かなきゃダメじゃ。家にゃ帰っちゃなねえぞ。ございまし。いやー、オラ家帰る、オラ家帰るんだ、オラ家帰る。何言ってるんじゃ、この可愛い子んじゃよ。黒川の主への土産じゃ。わしはの目川の主じゃ。わしの言う通りにせんと食ってしまうぞ。わかったか。助けて、おっと。
お花がふと見ると遠くに塩炊き小屋の明かりが見えた。浜の塩炊き小屋では夜通し塩を炊いているので、あそこまで行けば助かるかもしれないと思った。塩のねえやつじゃ。傘とは何じゃ、そんなに大事なもんか。おっとおっと、おっかがこしらえた大事な傘じゃ。雨が降るとこうしてパッと広げてたくさん売れるんです。雨降りゃ傘屋が儲かるとはこのことか。こりゃいい。わしゃ雨が大好きじゃねえな。なるほど。雨降りゃ傘屋が儲かるぞ。雨降りゃ傘屋が儲かる。塩炊き小屋のおじいさんはお花を塩かごの中に隠すと、さらにその周りに魔除けの塩をまいた。いやいや、塩じゃ。わしに小屋に入るなっちゅうことか。バカめが、いくら塩をまいてもダメじゃ。塩に触れなきゃなんともねえぞ。目川の主の腕と頭と胴体は塩に溶けてしまい、足だけが真っ暗な夜の道を逃げていったそうな。お父か、行ってきます。目川の主を追い払った塩炊き小屋のおじいさんとお花はその後評判になって、お花の傘は大層売れ、夫とおっかを喜ばせた。でもお花にとって何よりも嬉しかったのは、雨の降らない日が続いても傘が売れるようになり、もう怖い夜道を一人帰らないでも済むようになったということじゃった。